新しいおもちゃです。母が今日の朝置いてきました。こちら。チャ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 。先住猫のチャチャちゃんです。チャチャ。こちら大ハッスルしてますね。ミルク飲んだ後なんでそれだけ動いて大丈夫かなっていう。チャチャがどっか行った。